こんにちは、村の鍛冶屋の山谷です。今日は包丁の種類と、鋼とかについて、ちょっと説明したいと思います。じゃあまず包丁の種類からいきます。一応これこの辺ですね。これ出刃包丁、これがイカサキ包丁、柳刃、これがもっと長くなると柳刃って言います、はい、でこれが、味切り包丁ですね。小魚やるとき、これイカサキなんでイカを裂くとき、これは出刃包丁なんで、魚の骨、でっかい魚ですね、骨とかおろすようです。それなんでここが分厚くなってます。わかりますかね。全然普通のと違いますよっていうような感じで分厚くなってます。これが片刃です。片刃の包丁ですね。で次両刃でいくと、この辺四角い形、ナキリ、葉っぱものの野菜を切るときすごい便利です。で、これが大体普通の皆さん使われている、三徳包丁って呼んでるやつですね。何でも使える、肉でも野菜でも、魚でも何でもいけるっていうんですけど、自分としては、これよりもこいつと、それこそ、ペティナイフみたいなこういうのを持ってた方がいいよっていうような感じです。あとは、うちの包丁でいうこれユーティリティなんですけど、三徳包丁よりも薄い、厚みがないっていう、ここの厚みがないっていう感じですね。幅がないんですごい使いやすいっていう形になってます。あとは、こういった形のパン切り包丁ですね。一応こういったのがあります。ちょっと違う形でいくと、ちょっと長めの牛刀、これが牛刀って呼んでるタイプで。じゃあ次鋼の説明いきます。一応鋼ってすごいいっぱい種類あるんですけど、炭素鋼ですね、鉄で作った鋼と合金鋼っていうステンレスとか特殊粉末で作ったやつがあります。まずこっちの炭素鋼でいくと、一番下が SK 材、木紙、白髪、青髪っていう風にどんどんいくと、硬くなります。不純物が少ないっていうのと炭素が入ってるので硬くなっていくっていう方向になります。これでその分、値段もどんどん高くなっていくっていうような形になります。で基本的に SK 材っていうのは、出刃包丁とかいろんなのに使っています。で、白髪だとこれが白髪、うちのでいくと入ってますね、白髪で。皆さん結構青髪欲しいって言われるんですけど、青髪やっぱ硬いのですんごい研ぎづらいです。先週とかやった砥石で研ぐのがめちゃめちゃ大変です。それなので一番、一般の人が使うのがいいのは白髪の鋼が一番使いやすいです。研ぎやすくて切れ味もいいっていうような形なので、白髪を本当におすすめします。で次にステンレスの鋼ですね。これはステンレス作るときみたいな感じで溶かして使うっていうやつです。であと粉末っていうやつがあります。粉を熱と圧力をかけて固めて作る鋼です。で基本的に VG10 っていう、こちらのステンレスの鋼ですね。ステンレスの鋼はこれ、うちのアウトドア包丁に VG10 っていうやつ使ってます。それなんで切れ味非常にいいです。でこちらの粉末の鋼、ZDP とか SLD とか HAP っていうやつがあるんですけれども、SLD っていくとこれが SLD、 これ SLD なんでこの辺は錆びにくいです。やっぱりステンレスの鋼になるのですごい錆びにくいっていうような形ですね。で ZDP だとこちらの義兵さんの随花とかそういったのに使われている鋼です。その代わりにこれめちゃめちゃ高いです。 ZDP はめちゃめちゃ高いんですけどめちゃめちゃ硬いです。ここそれなので研ぐのがすごい大変だから一般の人にはあんまりおすすめはしないですね。料理人さんで毎日包丁研ぐっていう方には硬い鋼がいいですね。青髪とか ZDP とかそういった形で使っていただければと思います。
で一般の人にやっぱ勧めるのはこの辺の VG10、まあ、あとは SLD、 この辺の鋼をすごいおすすめしています。やっぱ研ぎやすくて、切れ味がいいっていうのになるので、一応こういったのを参考にして、包丁を買ってみてください。であと、普通出刃包丁とかなんですけど、ここまで鋼があるので、鋼が入ってる線がある、この映像だと見づらいと思うんですけど、皆さん見てください。で結局ここまで鋼が入ってるってことは、ここまで削ってったとしても、こんなになったとしても使えるっていう形なので、錆びたから捨てるっていうわけじゃなくて、研いで、本当に細くなるまで、使うようにしてください。この辺とかはもう全部ここまで鋼が入ってます。これ挟んで作ってる包丁なんですけれども、こういった感じのやつは本当にここ細くなるまで使えますので、ぜひ研ぎ直して使うようにしてください。はい、じゃあ一応今週はここまでになります。ではありがとうございました。バイバーイ。